訃報、ロベルト・カバヤス氏、元パラグアイ代表 FW。 2017年1月9日、死因心臓発作。引用サンケイスポーツ。リヨンやボカでプレーしたパラグアイ代表往年の FW カバヤスが急逝。かつてアメリカのニューヨークコスモス、フランスのリヨンやアルゼンチンのボカジュニアーズなどでプレーした元パラグアイ代表 FW ロベルト・カバニャスが9日に急逝していたことが明らかになった。享年55歳。カバニャスの兄弟バレリオ氏が地元ラジオ局に対して、兄弟のロベルトが突然心臓発作で亡くなった、彼は苦しむ様子もなくあっという間に他界してしまった、とてつもなくショックだったよと語っている。1961年生まれのカバニャスは1979年のコパ・アメリカで優勝を経験。1986年のメキシコワールドカップではパラグアイの9番を背負い、ベルギー戦では2ゴールを記録するなど、代表では28キャップで11ゴールを記録していた。